ウソップたちのところに行くぞ。集結してる。あの時と全く同じだわ。ウソップみんな揃ったわね。あとはここを乗り切るだけよ。ええ、それだけで。おい、お前ら状況が分かってんのか。周りは海、後ろからは海兵が押し寄せてきてるぜ。前に進むしかねえようだな。おいおい、前って言ったってよ。大丈夫だ、とにかく走れ。聞こえてきたぞ。ああ、俺もだ、チョッパー。おっ、危ねえ。おい、メラ、一体何の話を。いいから、このまま走って。そう、また来てくれた。攻撃が激しくなってきやがった。だが、もうすぐだ。おいおい、強がりもその辺にしねえと。もう前が、手強くなってやがれ。みんな頑張れ。もうすぐだ。もうすぐメリーが来る。俺たちの仲間が。おい、本当か。こんなところに誰が来れるってんだ。来るんだよ、絶対に。メリー号が。メリー、お前らの船か。もう海は走れねえんだ。来れるはずがねえ。どういうこと。海兵が引き上げていくわ。様子がおかしい。どういうつもりだ。やっべえ、あいつら橋をと消すつもりだ。目標、橋の上の海賊ども、砲弾を撃ち込め。
なんて人たちなの。絶望的な状況なのに誰一人欠けてない。ルフィの言葉を、仲間との絆を信じて、力の。メリー。ルフィたちは救助に来たアイスバーグの協力でメリーと共にウォーターセブンに戻った。ごめんね、メリー。もっとみんなを遠くまで運んであげたかった。ずっと一緒に冒険したかった。だけど僕は。分かってる、メリー。お前は今でも俺たちの仲間だ。僕は本当に幸せだった。今まで大切にしてくれて、どうもありがとう。ああ、見ててくれ。俺たちの冒険を。もう一度、お前と旅ができてよかったよ。メリー。
気になった？あ、俺は元気だぞ。ちゃんと寝たしな。そう。メリーゴー、すごい船だったわね。あ！
仲間も取り戻したようだし、今回はもうワフルドに戻る？いや、まだだ。まだ宴をやってね。そう。じゃあ宴でお腹いっぱい食べてから戻るのね。サンジの作るみずみず肉のバーベキューはすっげーうめえからな。リム、お前も食べたいだろ？え、私？そうね。気になるわ。だろ？ん？着いたのか？よし、俺も来れた。今回来られたのは私とサンジ君とルフィか。早速ヒカルアを探すわよって言いたいところだけど。ああ、町に海兵がうろついてやがる。これじゃあ簡単には動けねえな。なんかあったのか？そうみたい。ちょっと様子を見てみましょう。見つかったか？いや、あいつはマネマネの実の能力者だ。誰かに変身しているのかもしれない。アラバスタで麦わらの一味を逃がした後、ひな城の追跡からも逃れた手だれだ。やっと陸まで追い詰めたんだから、ここで確実に捕まえるぞ。ああ、マネマネの実の能力者って確かボンちゃんだ。声が大きい。俺、ボンちゃんを助けて。ま、そう言うとは思ったが、今回は我慢しろ。なんでだよ。ボンちゃんにはすげえ世話になったんだ。見捨てることなんかできねえ。気持ちはわかるけど、ここで私たちが出てっても騒ぎを大きくするだけよ。あいつが今うまく逃げてるなら、そっとしておいて。ナミさんの言う通りだ。それにせっかく逃がしてやった相手にまたこんなところで会うなって、あの野郎。今の私たちの目的はヒカルアを探すことだから、今回は諦めて、ルフィ。わかった。こりゃ納得してねえな。いい？くれぐれも騒ぎを起こさないように、慎重にヒカルアを見つけるわよ。了解だ、ナミさん。お、
はあ、ねえナミさん、もうドゥクラフラッ。ボンちゃん、ああ、ムギチワ、結局再会するのかい。しかもこいつの頭に光る輪があるとはな。 あんたたちなんでこんなところにいるのよ。俺たち光る輪っかを探してたんだ。光る輪っか。お、でももう見つかったからいいや。ボンちゃん今困ってんだろ。俺たち力になるよ。確かにアツシは今小別の島で海兵に捕まったたちを早く助けに行かないといけないのに。じゃあ俺たちがボンちゃんをここから逃がしてやる。でもそんなことしたら、あ、絶対捕まらねえ。ボンちゃんも絶対に逃がす。ボンちゃんには何度も助けてもらってるから、今度は俺が助けてんだ。すごー、麦茶はあちし、はあ、結局こうなるの。仕方ねえ、あんたたちまで。よし、それじゃあポンちゃんを無事にウォーターセブンから脱出させるぞ。わかったわ。麦ちゃんたち、何にしても海兵に見つからないことが重要よ。こっそり仮想海岸までたどり着いて適当な船を奪って逃げるのが理想的な流れ。わかった。
あんたが一番心配だわ。ま、見つかったとしてもそん…そうね、麦ちゃんたちがいれば強行突破も夢じゃないわね。友情よ。クソ。シシ。何？こら！冗談じゃないわよ。そこまでです。あんたは、タシギちゃん。あんた本当に女。ひなさんの要請でミスター2を追ってきてみれば、麦わらの一味まで。俺たちは海岸まで行くんだ。どけ。どきません。あなたたちは全員ここで捕まえます。いけるか？これ食え！ありがとう！助かったわ！大丈夫です！戦えます！パーティーテーブル、キックコール。任せろ。まだまだ。こいつ強えな。ギアセカンド、ゴムゴムのジェットガザリング。サンチ君、いただくわ。悪い、助かったぞナミ。いけるか？ゴムゴムのストーム！大丈夫です。戦えます。切り早く！たとえ死んでも女は蹴らん。
たとえ死んでも女は蹴らん。レディーにこんな変なもん投げられるか。私に任せて。強い。今のうちに行くぞ。ああ、え、これってボンちゃんの輪っかが光ってんぞ。あちしの輪？お前ら、無事に戻ってこれたんだな。よかった。でも、どういうこと？こんなに急に戻ってこられるなんて。あれ、ボンちゃんはどこ行った？ボンちゃんって、まさか。おう、海軍に追われてるみてえだったから逃がしてやるって約束したんだ。つまりあいつが今回の鍵だったってことか。そうみたい。あの後は無事に逃げ切れたのかもしれねえな。うん、でも本当にそれであいつの望みを叶えられたのかしら。なんか中途半端なのよ。確かに二つ目の記憶のほつれがまだ残っているみたいね。あれを見て。え？あの野郎の記憶の残像だな。何か言ってるわね。海岸まで、海岸までたどり着いたっていうのに。海岸で何かあったのか。記憶のほつれを戻すためにも行ってみるしかなさそうね。よし、もう一度だ、行こう。到着！いいさ！
ここがヒスタリア。今回は私が選ばれたんだ。そうみたいね。にょほほほほ、俺とナミさんとロビンちゃんの3人か。おいてめえ、俺のことは無視か。ああ、いたのか、おじゃマリモ。誰がマリモだ、グルマユ。お前さえいなけりゃ今頃両手に花だったんだぞ。俺が知るか。文句なら記憶の。あ、もう喧嘩しないの。はあ、なんで私。早く鍵を探してここから出ましょう。ナミさんもロビンちゃんも安心してくれ。おお、頼むぞ。お前じゃねえ。はいはい、さっさと行きましょう。あら、彼女じゃない？ほつれを解く鍵。うおお、麗しきレディの図。あの女の願いを叶えればいいんだな。それにしてもずいぶん。話を聞いてみ。ねえ、あなた。え？突然ごめんなさい。ずいぶん思い詰めた表情をしていたから。よかったら話してくれない？失踪した恋人を探しているの。ガルフっていう駆け出しのジュエリーデザイナーなんだけど、一月前いい仕事が見つかった。これで一人前になれるって仕事に出かけて、それっきりいなくなってしまったの。そうだったの。あなた、名前は？エミリーよ。エミリーね。私はナミ。私たちがガルフを探すの。え、でも。遠慮しないで、ね。そう。じゃあ。急に軽いな、おい。エミリーちゃん。俺が必ず君の願いを叶えてみせる。話はまとまったみてえだな。それじゃあエミリー、ガルフについて。え、分かったわ。ガルフはいなくなる前、下水処理場でよく商人を相手に取引してたの。だから商人の方々もガルフについて何か知ってるかもしれないわ。ありがとう、エミリー。ひとまず下水処理場で話を聞いてみるのが良さそうね。確か下水処理場はあっちだったわね。じゃあみんな。そうね。ナミ。もう。最近どうやら宝石の模造品が出回ってるらしいんだ。噂のあれだろ。俺たちも気をつけねえとな。こりゃなかなかの代物を買えたぞ。さっきあっちに行った怪しい男たち、もしかして。
おお。もう。ああ。もう。おう。そうね。さて。そうね。取引は成立だな。では、お望みの宝石や。ちょっと待った。なんだお前たちは。あんたが模造品の宝石を売りさばいてるマフィアね。だとしたら何だってんだ。ガルフっていうジュエリーデザイナーを探してるの。あなたたち知って。ガルフ？ああ、それならこの前入った新入り。素直に答えちまった。やっぱり。俺たちはそのガルフに用があるんだ。返せと言われて、はいどうぞなんて言うわけねえだろ。取引現場を見られたからには返すわけにはいかねえ。出てこい、お前ら。やる気みてえだな。お前らやっちまえ。さあやるわよ。サンダーランステンポ。レディーが待ってるっていうのに、まったく野暮な奴らだぜ。トレインタフルール、フリー。俺からだ。うごけん。パーティーテーブル、キックコーン。準備運動にもなりゃしねえ。ガルフは返してもらうわよ。で、誰がお…そう…確か今日の予報は素直じゃないクロックは落雷注意だっ…わかった。言いますから。ウォーターセブンの地下水路の奥、そこにアジトがあるんだ。地下水路の奥、そんなところに。わかったわ。みんな
早速ガルフを探しに行くわよ。あれはエミリー。何これ。メモリアに戻る時の光だ。私たちまだ願いを叶えてないわよ。記憶のほつれ解消できたみたいね。いや、それがよ、まだ鍵の願いを叶えられてねえんだよ。近くにエミリーがいたわ。私たちの後をつけてきたみたい。じゃあガルフの居所が知りたいという彼女の願いは意図せず叶ってしまったということね。まったく面倒なことになったな。わかったわ。次の記憶のほつれを探しましょう。
ヒスタリアには着いたみてえだが、あいつは見当たらねえな。海岸まではたどり着いたって言ってたし、近くにはいるはずだけど。ボンちゃん、どこだ。ちょっと何大声出してんのよ。この辺にも海兵たちが。いい、みつけたぞ、麦わらの一味だ。めんどくせえ。一気に。よし、行くぞ。ギアセカンド。このゴムのジェットガタリング。まだだ。ナミさん、これが終わったらスイーツを作るからね。天候の科学、とくとご覧あ。まだだ。これだ。俺が相手になってやるよ。まだまだなってねえの。覚悟しろよ。ゴムゴムのガトリング。これからだ。あんたたちなんかお呼びじゃないのよ。いくわよ、サイクロンテンポ。これからだ。ムートンショット。これからだ。効かねえな。邪魔だ。くらえ。おい、腹減ったぞ。ああ。ああ、ということはにしし。進め進め。この先に奴がいるはずだ。今回は絶対に逃がしてはならんぞ。またあんたたち、いい加減めんどくさいわね。俺たちはボンちゃんのところに行くんだ。邪魔すんじゃねえ。勝負だ。今行く。パーティーテーブル、キックコーン。これだ。やるか。ギアセカンド。ゴムゴムのジェットガタリング。何？やろうっての？いくわよ、サイクロンテンポ。さーてと、いくわよ、サイクロンテンポ。ナミ、すげえな。ありがとう。ここまで来て海軍大佐がお出ましてはねえ。冗談。ミスター2ボンクレ、ここから逃げられると思うなよ。
アチシは必ず海に出てダチたちを助けるの。そうだ、ボンちゃんは俺たちが逃がす。な、麦ちゃんたち。てめえら一体どこに行ってたの。いやお、急にいなくなるからびっくりしちゃったじゃない。悪い、ちょっと戻ってた。うん、戻る？こっちの話だ。どこから湧いて出たのか知らねえが、全員まとめてここ。レディーが待ってるっていうのに、まったく野暮な奴らだぜ。サンダーランス拳法やるな。あ、すげえのが来るぞ。とりあえず奴を先に潰しちまった方が良さそうだな。俺たちの邪魔すんじゃねえ。ディアブルジャンブ、プルミエールアッシュ。俺の仲間に手出すな。お金持ってるの？サンダーボルト拳法！また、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 また！あんたたちなんかお呼びじゃないのよ。えい！えいちちちちち。次はどいつだ。やば。コックに逆らうとどうなるか教えてやる。そらよ。その程度かい。この足でてめえも仕留める。てめえ、ほ
てのいくわよ、サイクロンテンポ。あいつらは俺が片付ける。ムートンシャット。まただ。その程度か。行くぞ。ゴムゴムのピストル。天候の科学任せて。効かねえよ。マナーがなってねえの。疲れた。夢叶わず生きながらえるより世界中。クソ、やっぱ強えな、ケムリン。あてしのオカマ剣法もこいつをすり抜けちゃうわ。おいルフィ、これじゃ拉致が開かねえぞ。ああ、ボンちゃん、ここでお別れだ。行け。え？ケムリンは俺たちが止める。だからボンちゃんは行け。今なら逃げられるだろ。そうね、用意していた船がなくなって、さらにこの状況、もうそれしかないわ。まずは逃げろ。船はそれから探せばいい。そんな、ダチを残して行けるわけないじゃないのよ。おい、自分がおとりになって俺たちを逃がした奴の言うことか。でも、でも。うるせえ、行け、ボンちゃん。麦茶は、そんなの決まってんじゃねえか。ズガガガ。早く行け、ボンちゃん。麦ちゃん、あたし、行くわ。おう。ここまで来たんだから、最後まで捕まるんじゃないわよ。じゃあな。ありがとね、麦ちゃんたち。あたし。行かせるかよ。ボンちゃんには手出させねえ。お、この感覚は。力が湧いてきたわ。ボンちゃんの邪魔すんな。かかってこい、ケムリン。二人とも行くわよ。任せて、ナミさん。おう、よし、行くぞ、お前ら。あんたたち、よっしゃ、ゴムゴムのサンダーボルト、バトリング、ショット、テンポ。まだだ、やめよう。俺、くそ、その程度だ。これ食べて元気出して。ナミさんが俺のために。任せろ。余ったな。まだ、まだ。その程度か。
アセカンド、ゴムゴムのジェットガタリング。まだだ。お前のホワイトラッシャー。ちょっとやばいかも。サンチ君、いただくわ。これだ。ディアブルジャンブ、プルミエールアッシュ。この程度のやつでホワイトフロー。ディアブルジャンブ、プルミエールアッシュ。ごめん、あとは任せてもいい？サンチ君、いただくわ。やば、その程度か。ゴムゴムのジェットバズーカ。お前の能力、俺には勝てねえ。今行く。ディアブルジャンブ、フランバージュシャット。パラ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 、ガチャ。うん？なんだ？そうか大佐、ミスター2ボクレに軍艦が奪われました。ああ、何やってやがる。軍艦は町から離れて待機させてたろうが。それがどう。おい、ガーあちしの能力ならあんたの部下を騙すなんて余裕よ。クソが。ボンちゃん、無事に脱出できたみてえだな。ありがとう、ブギちゃんたち。ボンちゃん、やつはいずれ必ず捕まえる。だが麦わら、お前らは逃がさねえ。なんだこの光は。記憶のほつれの光。悪いな、俺たちはここで行かす。何？ケムリン、ま、どこへ行く気だ。お帰りなさい。無事に記憶のほつれを戻せたのね。おう、バッチリだ。とにかくこれで解決だな。それにしてもずっと走り回って疲れちゃった。サンジ君、何か飲み物をお願い。はーい、ナミさん、喜んで。
私の出番ね。ここはとてもいい街ね。あら、ウォーターセブンが気に入った？うん、ちょっとだけね。ほんとリムって素直じゃねえよな。それどういう意味？そのまんまの意味だよ。それより行こうぜ。一番ドッグの中で宴だろ。おう。減った。フランキーも、まあちょっと時間をもらえるか。おめえらに見せたいものがあんだよ。こっちだ。気に入ってくれるといいんだけどよ。まあまずはその目で見てくれ。見て驚け。とびきりスーパーなやつだぜ。いつ見てもサーニーはかっこいいな。
いつ見てもだと？なんでもないわ。それにしても立派な重版スループね。ああ、間違いなくいい船だ。甲板はゴロネに最適な予感がするな。大きな本棚もありそうね。キッチンも使いやすいだろうぜ。かまどが3つは並んでんだろう。雰囲気あるな。よし、乗り込みやがれ。おめえらいつでも出航できるぜ。よし、出航だ。さあ、あなたもよ。急いで、リム。わかったわ。分かったわ、ルフィ。あら、ルフィを名前で呼んだのは初めてじゃないかしら。なんだ、顔が赤いぞ。お前そんな顔もするんだ。戻りましょう。そうね。ということは、ちょっと待って。